今日は、司会の岡村兄弟も言ってくださいましたが、ジャージボコッドが始まって69年経った。この最初の礼拝が捧げられてから69周年を迎えた礼拝であるということ。本当にここまで主がお守りくださったんだなということを思わされます。私は比較的このチャージボコットの初期の頃から教会に関わらせていただきまして、随分経ったんだなと思います。それとともに私も随分年取ったんだなということ、本当にそのことを感じさせられました。ますます神様の御手がこのチャージボコットの上にあって、祝福がありますように願わされます。さて、今日は、使徒行伝の聖書のお言葉を開いていくのですが、どうして私がこの使徒の働きといいましょうか、このところをメッセージを取り上げようと思ったかといいますと、中学生に長い間、中学1年、2年、3年と3学年の聖書の時間を受け持っておりました。そして中学3年生にはこの使徒の働き、使徒行伝を読みながらずっと一緒に勉強したんですね。でそれがとてもこう印象深くといいましょうか、生徒たちも、非常に興味を持ちながら、サウロの話なんか本当に、聖書の時間っていうのはですね、体育の後だったり、プログラムは決して良い時間に当ててもらえなくて、本当に体育の後は寝てばかりというですね、そういう時間であった。先生、今日聖書でから寝かしていただけますなんていう、平気でそういうことを言ったりするんですね。とんでもないって思うんですけれども、仕方がないかなと思います。そういうプログラムの中に、加えられていた聖書なんですけれども、私は神様の前に本当に毎回準備しながら一生懸命この時間を担当させていただきました。パウロの伝道旅行になると本当にみんな目がパッチリしてきましてね、先生それからどうなったの、それからどうなったのっていうですね。である時に、今日はねパウロさんがナンパした話をしますよってこう言ったんですね。そうしたらみんなびっくりして、パウロナンパしたの先生って、なんかちょっと取り違えてんじゃないの、なんか別の方のナンパがパッとこう来たらしくてですね、もうクサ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 ってこう笑うんですよ。なんでかな、あのねナンパって、船がナンパしたって、そういう海を渡っている時に嵐にあって、パウロが本当にそこで多くの囚人たちと一緒に乗ってたんですけど、船から放り出されちゃう、そういう話、危機的な話ですなんて、そんな話をしながら、聖書をしたのを覚えてるんですね。さて今日のお話は、4章なんですけれども、実はこのお話をずっと3章からつながっているんですね。そして4章の始めでペテロとヨハネが民に話している、まだその話が続いているんですね。4章の始めではそこで、私はもう一度この3章のところに戻りましてですね、3章の特に後半を検証しながら、そこのところをまあ重複になりますけれども、そこをお話ししながら、先に進めてみたいと思いました。そこでまず第一に、この、足が悪くてですね、仕事ができない、人々に担がれて美しい門というところの門の下に座っていた、終日座って物乞いをしていたこの人、この足の癒しの出来事の検証ということから始めていきたいと思うんですね。さてここでですね、ペテロとヨハネが宮にやってきたんですね。何のために来たかというと、祈るためだったんですね。最初の3章の始まりにそう書いてありました。祈るために2人はこの神殿にやってきた。ところがですね、
その美しい門の下に座って手を伸ばして物乞いをしている足の悪い人に出会ったわけです。で、彼はこの足の病のために生まれてこの方、この40いくつと先になると40過ぎだと書いてあるんですね、年齢が。そこまでですね、彼は40年以上も一度も歩いたことがありませんでした。で、ペテロはとヨハネはこの男をじっと見つめましたら、この人はですね、あ、やってきたね、こういうこの神殿に来る人なんかはきっといい人だから、あ、何か、もらえるに違いないというような思いでですね、一生懸命手を伸ばす。で、必死になって手を伸ばす。で、この人を見てですね、そしてペテロはこの手をギュッと握りしめて手を取ってこう言ったんですね。金銭は私にはないが、私にあるものをあげよう。ナザレのイエス・キリストの名によって立って歩きなさい。そう言うとですね、この取ったその手に力を入れてギューッと引っ張ったわけです。で、そうしましたら、なんとこの人が立ち上がったってありますね。で、そればかりではなくて、立って歩きなさいと言われて歩き出したんですね。40年近くも歩いたことのない人ですよ。この人はもう立った瞬間にもう本当に自分もびっくりしたと思います。40年も歩いたことないんですから。で、喜びのあまり彼はどうしたかと、飛び跳ねて走り回って、もうこのなんていうんでしょうかね、この足が自由になったという喜びを体全体で表して、そしてこのペテロとヨハネ、この祈るためにやってきた2人ですから、神殿にこれから行くわけですけれども、この2人にくっついて神殿まで入っていくんですね。で、この光景を見たですね、人たちはもう驚いた、驚きのあまり目を見張ったということですね。どうしてですかね。なぜならば、この人がどういう人かということをみんな知ってたんで、ね、あの美しい門の下に座って終日物乞いをしていたあの人だということ、そういう人だということをみんな知っていたから、彼のその様子を見てもう驚き呆れたんですね。さて、まあお祈りが終わったんでしょうか。ペテロとヨハネ、このソロモンの回廊のところにやってきたんですね。このソロモンの回廊という場所は、まあ、神殿の一部分なんですけれども、このエルサレムにできた初めの教会の集合場所、そしてみんながそこで交わったり祈ったりするこの初めの教会の集会場所だったんですね、ソロモンの廊というところ。で、そこでですね、もうこの人もこの癒していただいたこの人も一緒にいるもんですから、みんながうわーっとびっくりして集まってきたというわけですね。祈りを追ってそこへ来たペテロとヨハネと、そしてそのそばにいるこの元足の悪かったこの人のところに駆け寄ってきた。そして本当に驚いた、取り囲んだ。まあそれは大変な人数ではなかったかと思います。さ、これを見たペテロはですね、そこにいる人たちに向かってこの出来事の信仰的意味というものが何なのかということをね、解き明かす説教を始めました。あのペンテコステの日にたくさんの人が集まった、そこでペテロと11人の弟子が立ち上がって大きな声でそこで説教が始まったわけですね。ちょうどあの時のようにしてペテロはそこに集まったたくさんの人に向かって説教をするんです。
イスラエルの皆さん、どうしてこの出来事に驚いているのですか？なぜ驚くのですか？私たちが自分の力とか経験さによってこの人を歩かせたかのように私たちを見るのですか？ってこう言うんですね。自分の力とか経験とか私たちの力でこの人を歩かせたかのように私たちを見つめるのですか？そしてここでまた彼のメッセージ説教が始まっていきます。で、そのメッセージはどんなことを語ったのかなというと、ここでぎゅーっとまとめてみますとですね、これはあなた方イスラエルの人々が人々の面前で罪なき方を罪あるものと定めて十字架につけて殺したイエス・キリストのもの、そのお方によるものなのだと、そのお方によるものだと、こう言ったんですね。その原因ですね。イエス・キリストによるのだ。神はこのイエスを死者の中からよみがえらせなさいました。私たちはそのことの証人です。この死者の復活、イエスの復活ということは、この人たちの常に常に常にこのお方を神はよみがえらせましたというこのメッセージはずっと続けられていきます。で、このイエスの名が3番目にですね、このイエスの名があなた方が今見て知っているこの人を皆さんの前で強くして、そうしてイエス様によって与えられる信仰がこの人を完全な体にしたのですと、こういうふうに力強く語っていきます。そしてそればかりではなくてですね、さて兄弟たちと17節以降に入っていくんですけれども、あなた方が自分たちの指導者たちと同様に無知のためにあのような行いをしたことを私は知っています。しかし神はすべてこの無知のためにというのはイエス様に対するそのことですね、十字架につけたということです。しかし神はすべての預言者たちの口を通してあらかじめ告げておられたこと、すなわちキリストの受難をこのように実現されました。そしてですね、その後はですね、ずっと何を語っていったのかというと、モーセとかサムエルとかアブラハムの名を出しながらイスラエルの歴史を通して神の救いということをね、彼はここで語っていくんですね。神様はこういうふうにして救いを計画して、こういうふうにいろいろいにしえの預言者たちを通して語られて、そして救いを実現したんですよということですね。この契約は神がアブラハムにあなたの子孫によって地のすべての民族は祝福を受けるようになると言ってあなた方の父祖たちと結ばれたものです。アブラハムによってあなた方の父祖たちと結ばれた契約に基づいたこの救いなのだということなんですね。それをずっと語っていくんです。イエス・キリストの救いというものがどういうものかということをここでペテロは、彼らに語っていくんですね。さて、その後ですね、4章に入っていきます。ペテロとヨハネが民に話していると、ペテロの話は長いんですね。いつもね、本当に低根節丁寧に語りますから、ずっとまだ話が続いていると、祭司たち、宮の守衛長、サドカイ人たちが二人のところにやってきた
というところから4章が始まっていくんですね。ペテロとヨハネが人々に話していると、まだまだペテロの話は続いていたんですけれども、ここのこの神殿の中にですね、異変が起こってくるんですね。何かというと、もうそこで大勢の群衆がペテロたちを取り囲んでいたわけですよ。この足の悪かった人の癒しということ、そしてその人がまだ彼らと一緒にいて飛んだり跳ねたりしてるわけですから、喜びを持ってですね、本当に神様を賛美してるわけですから、ですから群衆は大勢が彼らを取り囲んで、その群衆に注目を始めたのが誰かというと、ここに書いてある神殿のと書いてあるね、神殿の守衛長、神殿の当局者たちが注目をし始めたんですね。何事が起こってくるのかなというわけですね。それで最初に駆けつけてきたのは祭司と書いてあります。祭司たち、それからその次に宮の守衛長、そして3番目にサドカイ人たちが2人のところにやってきたと書いてあります。まあ、この順序にですね、だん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 中列を作ってやってきたのかどうか、それは分かりませんよ、ね、そうではないと思うんですけれども、これらの人たちがこのペテロとヨハネとそこに集まる人たちのところにもう取り囲んだわけですね。まあその守衛長っていうのは神殿の警備の責任を持っている人たちですから、それは一体あんな大勢集まって一体何事なのかということですね。で祭司たちにしてみればどうでしょうかね。ペテロが語った説教をずっとこの3章の終わりからずっと語られていたペテロの説教の内容、イスラエルの罪やキリストに関する主張というのは彼らにとっては受け入れられないんですね。祭司たちにとってはそういうものを感じたと思うんですね。さて守衛長の立場からしたらどうなんでしょうか。群衆がそこへわーっと集まってきたわけですから、これはですね、神殿の通行の妨げにもなるし、何よりもそこでですね、この人々が違った方向に動き出すといけない、つまり暴動ということですよね。そんなことを起こすようなことになっては大変だというわけで不安を覚えたと思います。そこへ最後に、まあ、やってきたと言いましょうか、さらにサドカイ派の人たちって書いてある。このサドカイ派ってどういう人って思うんですけれども、聖書にはしばしば出てくる人たちなんですね。もう一つ派があったのはご存知ですか。何々派というのがあったんですね。新約聖書によく出てくるイエス様お得意の関係の中にある人たちですね。なんて言うんでしょうかね、わかりますか。はい、お茶を抜き姉妹、声出して言っていただけますか。パリサイ、そうですね、パリサイ人と言われる人たちですね。パリサイ派の人、パリサイ派とそれからこのサドカイという派があった。このサドカイ派っていうのはその起源がよくわからないですね。まあなんかこのサドカイというその祭司の家系の関係にあるそういう集団じゃないかとかいろいろこう言われてるんですが、はっきりしたことはわかりません。で、このサドカイ派っていうのは貴族とかですね、それから祭司の家柄と関係のある支配階級だったんですね。でどういう彼らはなんていうんでしょうね、その意見を持っていたかと、ローマの占領軍、当時ローマに占領されていたわけですね。イスラエルを支配していたそのローマの国とはできる限り仲良くしていく、協
協力していこうという現実的妥協を図る、そういう人たちだったんですね。そういう立場を取ってたんです。で、政治的、つまりローマの政府が嫌がるような政治的運動には反対という立場を取っていたんですね。だからこの大勢の群衆が何するか分かんないっていうことで駆けつけてきたわけなんですね。で、さらにこのサドカイ派の人たちっていうのは死者の復活ということにはね反対、そんなことあるわけない、私たちはその意見、その信仰は持ちませんということですね。そういう立場は取りませんという死者の復活をに対しては反対の立場を取った。ところがここでですね、ペテロとヨハネが語っているこの問題というのはイエス様の復活を語っているわけですね。これは聞き捨てならない、死者の復活なんかあるわけないんだと言ってですね、彼らはその反対の立場、それを聞いて苦々しく腹立たしく思ったんですね。そこで彼らも駆けつけてきたというわけなんです。こういうことで、まあ何でしょうね、宮の中は騒然とし始めたわけです。待て待て待て、ちょっと待てというですね、それをなんとか抑えようという人たちのグループが駆けつけてくる。そしてそこに集まった人たちもいる。そのですね、なんでこの足の悪い人たちが立って踊ったりなんかしてるんだという、そういうそのことに本当に不思議に思った人たちの、そのですね、なんとかこれを解明したいみたいなですね、知りたいみたいな人たちもわーっと集まってきたわけです。ですからそこに本当に家族たくさんの人たちが集まったと思います。さてどうなるでしょうか。いろいろなそれぞれの思惑を持ったグループがそこに一箇所にワンと集まってきたわけですね。そこで彼らはどうしようかと思った。そしてペテロたち2人が、ヨハネとペテロがその民を教え、イエスを例に挙げて死者の中からの復活を述べ伝えていることに腹立った苛立った。そして彼らはもう我慢できないと思ってこの二人に手をかけて捕らえてしまったんですね。捕まえた。そして捕まえただけではなく、まあ時もだいぶ経っていたのでしょうか、翌日まで留置することにした。すでに夕方だったからである。留置場の中に放り込まれてしまった。今のようなですね、留置場じゃないです。この時代の留置場なんてのはもう本当に大変なものだったわけですね。もう真っ暗なですね、これから何回もねこの牢屋に入れられる話、この使徒行伝には出てきます。本当に大変なところですね、その、留置場は。でそこに彼らは二人は放り込まれてしまったわけなんですね。でしかしどうでしょうか。あらまあ、これ人たちがですね宣教を始めたばかりです。これね、始まりの宣教ですねって言いますか、始まりの働き、もうそこで捕まっちゃった、牢屋に入れられてしまった。使徒行伝はどうなるのか、人たちの働きはどうなるのか、続けられるのかですね。しかし4節ご覧ください。彼らは捕まって牢屋の中に放り込まれました。しかし話を聞いた人々、そこでペテロの説教を聞き、またこの
足の悪かった人たちのこの癒しの事実を見た、そういう人たち、そういう人々のうち大勢が信じ、男の数が5000人ほどになったって書いてあります。もう使徒行伝は本当に読んでてワクワクするのはこれなんです。転んでも絶対ただでは起きないと言いましょうか。人たちはですね、転んでも転んでも捕まっても捕まってもそこから立ち上がって先に進んでいくんです。本当に使徒行伝は私たちに勇気と力を与えてくれる、そういうところですね。まあこれでおしまいか、もう宣教はどうなるんだ、本当に思ってしまうんですけど、話を聞いた人々のうち5000人ですよ。5000人もの人たちがその信じたって書いてある。まあこの数通りで受け止めていいのかどうか、それはよく分かりません。本当に5000人だったのかどうかっていうことも分からない。ただ大勢の人だったということを、もうですね、5000人なんていう人数です。しかも男の人の数だけだったって言うんですね。男の人ばかりじゃないですよね、女性もいるわけです。ですからもっとの数になったのではないかと思うんですけれども、さあ決して無駄ではなかったっていうことですね。彼らの働き、牢に放り込まれてしまった、これで終わりか、そうではない。この人たちの投獄というのは、このユダヤ教、ユダヤ人たちのキリスト者迫害の始まりの一歩だったんですね。で、コリント人への手紙第一、私はここを読んで、その後でこの御言葉、第コリント人への第一の手紙の1章の18節、ちょっと開いてみたいと思います。327ページです。327ページ、コリント人への手紙の第1の手紙の1章第18節、大変有名な御言葉ですね。そこを開きたいと思います。お読みします。十字架の言葉は、滅びる者たちには愚かであっても、救われる私たちには神の力です。滅びる者たちには愚かであっても、救われる私たちには神の力です。十字架の言葉、イエス・キリストの十字架による救いの言葉は、さまざまな困難、試練、苦難を乗り越えて、イエス様を信じた人々によって伝えられ続けていくのですね。さて、今の時代にこの福音のバトンを受け継いだ私たち、この一人の時代から比べればもう大変な年数が経っております。そのバトンを受け継いだ私たちも、次の世代に向けて手渡していくために、私たちのできることを祈りつつ励みたいと私は思うのです。使徒言行録というのは、使徒行伝というのは、使徒行伝の章が終わったところで終わりじゃないんです。そこから始まっていくんですね。そして今現在もこの使徒の働きのその通りのことは続いて、つなげられていっているというんですね。使徒言行録というのは決して終わらない、使徒行伝というのは決して終わらない。ごめんなさい、私その学校で教えている時にはこの使徒行伝じゃなくて使徒言行録という、そういう聖書を使ってですね、第2版と言いましょうか、何て言いましょうかね、その、カトリックとの共同訳ですね、その聖書が学校で使われていた聖書です。そこには
その首都原稿録というふうに、書いてあるもんですから、その頭に残っちゃって首都行伝ですね。使徒の働きはずっと続けていかれるのです。ですからこの使徒の働きに終わりはないという、本当にそのことを、使徒行伝の最後の方に行くと、そのことを私たちは知ることができると思います。私はどこまでこの使徒行伝を続けられるかちょっとわからないですけれども、できる限りつなげていきたいと考えております。今の時代に私たちはこのバトンを受け継ぎました。私たちは今できることは何なんだろうか。できることでいいんですね。私たちができること、ちょっとお隣の人に教会に来てみませんかとかですね、ちょっとお隣の人にそのパンフレットを渡すとか、私たちは大きなことはできない。しかし本当に何ができるかなと考えていけば、私たちのできることは結構あるんじゃないでしょうかね。あなたのためにお祈りしてますよとかですね、そういうご近所さんに声をかけてみるとかですね、何かできることはあると思うんです。今人々は本当に大変なところを過ごしています。もう恐怖の念に取りつかコロナの恐怖に取りつかれた、ね、そういう中にあるかと思うとですね、今度はソ連が解き放たれたみたいにしてですね、わーっと外に向かってもう行きたい行きたい行きたいみたいな、その両極端をいつもこうなってですねいる。そしてはまた恐れてこう引っ込むというですね、そんなところを行ったり来たり行ったり来たりしてる。どういうふうにして私たちは生きていくのと思うような、そういうところに私たちはいると思います。不安を覚えていると思います。その方々に向かって、あなたのためにお祈りしてますよ、本当に助かる道、助けの道がありますよ、何かを語りかけることを私たちはできると思います。大きなことはできない、小さなことはできると思いますね。私たちは本当に祈りながら自分のできることをし続けていきたいと、そのように思わせられます。ここまでで私のお話を終わらせていただきます。伊藤先生、お祈りしてください。聞いた者たちの心に信じる心を与え、その数5000人になったという言葉の報告であります。主よ、これは今の時代においても同じです。私たちは本当に神の御言葉に信じるときに、受け止めるときに、そこに救いが生じます。私たちの魂が救われて、罪から許されて、神の子とされるという確信に立って、神によって生かされている自らであることを発見するときに、どんな大きな喜びでしょうか。主よ、どうか私たちは主の御前にあって真実なる喜びの中に、神様はどんな状況の中であったとしても、神様はそれに負けることなく、いやそれを乗り越えさせていただくところの勝利の生涯を、私たちが愛のことの恵みの上に心から感謝いたします。今日も神様はこの救いを確信させていただき、主の御前に感謝と喜びの商売を歩ませていただくことができるように助けを与えてください。メッセージを心から感謝し、尊い主の御名によってお祈りいたします。アーメン。